大谷翔平、19歳2割3分8厘、3本、20打点、OPS660、これ。大谷の高卒1年目から3年目までの打撃成績。投手やりながらまあまあか？このままじゃ中途半端に終わっちゃうよ。早いうちにどちらかに専念しないと。普通全然打てないもんな。やっぱ素質はあったんだわ。1年目の時点で打撃練習見た賞賛が嫉妬でぶち切れた事実。2年目で大半の野手より上って普通にやべえわ。改めて見ると高卒1年目でこれだけの成績残すルーキーって割とレアそう。メジャー行った後も最初のオープン戦から開幕してしばらくくらいの間まではぐっそ叩かれとったな。大谷の高卒1年目から3年目までの投手成績。2年目がすでに化け物。もうあんまり覚えてないけど、2年目に10勝10本塁打した時の反応どんなやったやろ。2016大谷の完成形感すごい。まさかメジャーでもっとすごいことすると思わなかったけど、